今日はセントルイスの科学センターに来ています。That's pretty cool.バイバイ。最初からやり直しだ。今らこっちも。今こっちもやって。はい。こっち持って。はい。持ってよ。だけどなんかこれ大丈夫です。シンボル完成しました。話してみて。オッケー。あ、ここカメラ棟だからダメです。あ、これ完全にできて。まあ、いいか。よし、早速やりたいことやるか。待って、俺がやるの。ぶっ壊します。3、2、2人でやつこもん。頭痛い。あ、飛び箱やりたい。いつも思ってたのと違う。見て、すごい。どこだ。なんかみんなやってる。これ船が来たよ。こっちだ。車を発見。ね、見て、ここにあれ、こうやってカメラ、まあ見えないと思うけど。怖いよ。なんでそれ。なんで。うわ。三角形だ。いや、これはあなたの。うわ。
ライトシミュレーターをやったんですけど楽しかったです。あれ全然前の方がなんか激しいって聞いたけど全然激しくない。もう一つ360度回転する機械があるんだけどさすがに怖い。1回転してたから。いや1回転何回ももう一つ
360度回るフライトシミュレーターをこの2人で乗りに行きます。お家で行ってる？いやいや。こうやりながらこう？オッケー。大丈夫だった？はい、あれはなんか自分でコントローラーがあってそれを自分で向きを変えてそれが勝手に動くという勝手に動くようではなかったので自分で調整できました。なんかキルが映ってたけどゼロキルだった。なんか敵が後ろにいたのは分かったんだけどなんか後ろの方がいやそれさただ俺がこうやってずっと曲がらせんじゃなくてこうやって角度を調整してそれやったら一回転楽しかったです。イエーイここは達成だやっと成
イエーイ。オーケー。太陽みたいな。あ、見て、この桜天秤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 。同じ。Go back to lunch or they need more fuel. こういうのもあったけど閉まってた。ういよ。俺韓国旅行に行ったらめっちゃやつだ。うまいの？知らない。やめろ。知らない。待って、エンジンが、待って。エンジンが切れてる。あそこ。やばいぞ。あ、待って。落ちる瞬間にあれ上がってみて。イエーイ。無理よ。違うだ。で、これは？あ、違うな。で、これは。あっちだ、そんでこようと。あー、まだ。お、缶詰だ、缶詰。こんなもん入ってるのか。これなんだ。なんだ、これを。エラ見て。これは。始まるんですけど、あれ、これが本当やばいです。いや、あと間違っていましたよ。はい、さっきプラネタルームに入ったんですけど、あそこでは写真や撮影始まった後は禁止で、あれだけど映像がすごく綺麗だった。あと話が多すぎた。1日でも足りないぐらいあれ楽しめました。また時間があったらまたここに来てまた遊びたいと思います。この科学センターの周りにもいろいろ銅像みたいな、この科学センターのシンボルみたいな宇宙人の銅像とかいろいろあったので見てみたいと思います。
た。はい、もう今4時半なんですけど、すっごく暑いです。はい、もうあれシンボルも見たんで、もう帰ります。バイバイ。